はい、こんにちは、116インズです。さて、ちょっと思い出してほしいんですが、昨年のオフの FA 市場はなかなか好景気で、実に9人もの選手が総額1億ドル以上の FA 契約を手にしましたよね。大物 FA 選手が市場に多かったのも影響していますが、そのレベルの契約を1人の選手に渡すチーム側としては、契約1年目からその金額に見合うだけの活躍を見せてほしいところ。特に FA 選手は全盛期に近い年齢で市場に出てくることが多いですので、契約の前半、年齢の面で契約中比較的若い時期に大きなプラスを稼がないと、衰えが出てくるであろう契約後半に悲惨なことになりかねませんので、1年目から活躍してほしいチーム側の期待もまあ妥当かなと。ということで、今回は昨年オフに総額1億ドル以上の契約を結んだ FA 選手たちが今季契約1年目にどんな活躍を見せているか、今回チェックしていこうかなと思っています。はい、まず1人目はメッツと5年総額1億200万ドルの契約を結んだエドウィン・ディアス。昨年のディアスはメッツのクローザーとして近年のリリーフの中でもトップレベルに支配的なピッチングを見せ、61試合で防御率 1.31、 62回も投げて対戦したバッターの半分以上を三振に抑える圧倒的なパフォーマンスで、メッツが早々に彼を引き止めたのも、まあそれだけ彼の代役はいないと考えた証拠とも言えるでしょうか。そんなディアスですが、皆さんご存知の通り、開幕前の WBC で室外犬を断裂してしまって、今季ここまで出場はゼロ。ただ当初今季絶望と言われていたものの、あと1週間くらいでもしかしたらマウンドから投げることができるかもしれないところまでは来ているようで、メッツはすでにプレーオフ争いから脱落しつつあるものの、シーズン最後の復帰を目指しているようですね。かつてのディアスを取り戻せるでしょうか。2人目はメッツと8年総額1億6200万ドルの契約を結んだブランドン・ニモ。昨年はセンターをソリッドに守りながらメッツ不動のリードオフマンとして活躍し、またキャリア最多の151試合、ベースボールレファレンスサンスのウィンザボリプレイスメントで 5.1 と FA 前にキャリアイヤーを送ったことで予想外の長期契約を手にしたニモ。今季のニモは昨年比で総合的な攻撃力、その観点では昨年よりも少し攻撃力はダウンしているかもしれませんが、大きな怪我なく112試合でホームラン15本とキャリア初の20本超えも狙えそうなペース、センターもしっかり守れていますし、ウィンザボリプレイスメントもこのペースならシーズン4超えはいけそうですので、チーム成績含め何かと今季は期待外れの要素が多いかもしれないメッツの中では、ニモは期待通りの活躍をしっかり見せていると言えるでしょうか。3人目はヤンキースと6年総額1億6200万ドルの契約を結んだカルロス・ロドン。もともとは怪我で伸び悩んでいた左腕という印象でしたが、2021年に突如大ブレイクし、ここ2年間は連続でサイヤング賞投票上位6人以内。昨年はジャイアンツで31先発、防御率 2.88 と結果を残したことで、FA 市場の先発投手の中でもかなり注目を集めていた左腕でしたよね。ヤンキースとしてはコールに並ぶエース格としての活躍を期待していたでしょうが、しかし今季のロドンはスプリングトレーニングで前腕の張りを訴えていきなり出遅れてしまうと、その後もなかなか体が万全とはならず、ヤンキースデビュー戦が7月までずれ込む波乱のスタート。復帰後も6先発で防御率 7.33 と、ここ2年間ほどのピッチングができていないばかりか、今度はハムストリングを痛めて再度の IL 入り。今のところ今季のハイライトは7月19日のエンゼルス戦で、5回途中6失点した際にヤンキースファンからのブーイングに対して投げキスを返したことくらいしかありません。4人目はカブスと7年総額1億7700万ドルの契約を結んだダンズビー・スワンソン。もともと守備に定評のある選手という感じでしたが、昨年の特に前半戦でバッティング面でインパクトを残したことでキャリアイヤーとなりまして、市場価値がアップし、カブスとの大型契約につながったわけですが、今季も昨年レベルの活躍を見せていますよね。ショートで DRS プラス12を稼ぎながら、リーグ平均以上のバッティングですし、ウィンザブリプレイスメント 3.9 も NL のショートメインの選手では2位の好成績。加えてメイクアップの面の評価も高く、カブスのロス監督もその点をたびたび褒めているあたり、単なる数値以上の価値をもたらしていそうですし、カブスが今季8月に入ってからもプレーオフ争いできている一因には、スワンソンの存在は間違いなく挙げられるでしょう。スワンソンに関しては正直個人的にヘイワード化する懸念もあるんじゃないかと思っていましたが、まずは契約1年目、今季ここまで好スタートを切れたのかなと思っています。5人目はレンジャーズと5年総額1億8500万ドルの契約を結んだジェイコブ・デグローム。レンジャーズは2年続けて FA 市場で大型補強。しかもデグロームの35歳のシーズンから5年契約と、なかなかのアグレッシブな契約には驚かされましたが、近年怪我が目立ちながらも投げればエースのピッチングができるデグロームの力にチームがかけた格好でしょうか。そんなデグロームですが、開幕6先発で防御率 2.67、30回3分の1で45奪三振と、やっぱり健康でさえいればレンジャーズが期待していたようなエースのピッチングができることを証明してくれたんですが、まあ健康でいられなかったですよね。しかもまさかのトミージョン手術、すでに今季絶望となっていまして、6月に手術を受けたことから一般的に復帰まで14ヶ月から18ヶ月程度かかることも考えますと、来季後半戦以降の復帰が現実的なラインでしょうか。30代中盤での5年契約、その1年目と2年目の前半が丸々吹っ飛んでしまったのは、契約の面ではかなりの痛手です。6人目はツインズと6年総額2億ドルの契約を結んだカルロス・コレア。コレアはジャイアンツ、メッツと一度は契約合意に至りながらも、いずれも入団前のメディカルチェックで問題が発覚した末にツインズに帰ってくることとなりました。
メディカルチェックで指摘された健康面の不安はありながらも、昨年も攻守にハイレベルな活躍を見せたショートですので、今季もツインズの中心選手らしい活躍を見せてくれるものと思っていましたが、今季ここまでフルシーズンではキャリア最低水準の WRC プラス97、打率が2割3分ジャスト、OPS はかろうじて7割オーバーという現状はちょっときついですよね。ハードヒットやバレル率といった打球管理の指標は昨年とそこまで変わってはいないんですが、今季のコレアはスイートスポットの割合が昨年比でかなり落ち込んでいるのと、ゴロ率が上昇しているのが成績がなかなか上向かない一因でしょうか。ランバリューの面ではシンカー対応に苦しんでいる様子がうかがえ、それもまた理由としてはあるかもしれませんね。7人目はパドレスと11年総額2億8000万ドルの契約を結んだザンダーボガーツ。レッドソックス時代はバッティングは素晴らしいけど守備はちょっとという印象だったはずが、昨年守備面も突如開花した結果、当初想定されていた規模以上の契約を手にすることとなりました。2018年以降は大きな怪我なく毎年 WRC プラス129以上を記録し、打撃の安定感も売りだったボガーツですが、今季はここまで WRC プラス109、まあリーグ平均以上ではあるんですけれども、ボガーツの水準で考えると期待外れの感は否めず、特に長打力が下がっている点が目立っているかなと。もともと打球指標が優れるタイプではなく、打者に有利なフェンウェイパークを出た影響も少なからずあるでしょうし、ゴロ率が 50% まで上昇しているあたりが長打力ダウンの理由としてあるでしょうか。まあそれでも今季もショートをしっかり守れていますし、リーグ平均以上は打っていますので、ウィンザボールプレイスメントは 2.7 あるんですが、その割にパドレスファンからの印象もあまり良くないのは、チャンスであまり結果が出せていないのもあるかもしれませんね。8人目はフィリーズと11年総額3億ドルの契約を結んだトレイ・ターナー。 MLB 屈指のスピードスター、2021年は首位打者も獲得するなど、バッティング面でもインパクトを残せる選手として豊作とされた昨年のショートの FA 市場でも一番の契約を手にするに至りました。 WBC でもアメリカ代表として猛打を振るい、新天地での活躍が本当に楽しみになるようなプレイぶりだったんですが、今季の WRC プラスがまさかの88とキャリア最低水準。昨年の段階からボール球スイング率、空振り率が悪化していて、契約にあたってはそこが少し懸念されていましたが、今季はいずれもさらに悪化してしまい、三振も大幅に増加。今まで得意としていたフォーシームへの対応にも苦労しているようで、何かがおかしいようではあります。そんな大スランプに陥っているターナーですが、地元のフィリーズファンは彼を諦めることなく、ターナーに対してスタンディングオベーションにて最大限のサポートを表明。それがきっかけとなったのかは分かりませんが、ちょうどスタンディングオベーションを受けた日を境にターナーの調子も上向きつつありますので、あとはこれが持続するかですね。そして最後はヤンキースと9年総額3億6000万ドルの契約を結んだアーロン・ジャッジ。昨年 AL 新記録となるシーズン62ホーマー、バリー・ボンズ以来となるシーズンの WRC プラス200以上と歴史的な1年を送り、 MVP を獲得した選手ですので、一時はジャイアンツ行きの可能性が高いんじゃないかと報道も出ましたが、ヤンキースが意地を見せて残留させました。今季のジャッジは昨年に続くハイレベルなパフォーマンスで、64試合で WRC プラス181と、やはりリーグの中でもトップレベルのバッターであることに変わりはないんですけれども、6月頭のドジャース戦でフェンスに激突しながら見せたファインプレーの代償として負傷。当初はそこまで重くないとされていましたが、後に右足親指の靭帯断裂という珍しい怪我であることが発覚し、約2ヶ月間の離脱を余儀なくされました。7月末に復帰したものの、まだ万全ではなく、 DH や休養を挟みながら出場を続けているような状態で、オフに手術を受ける可能性もあるとか。ヤンキースのチーム状態からしてジャッジの存在は欠かせないんですが、怪我を押しながらのプレーが悪影響を及ぼさないといいんですけどね。9人の大型契約1年目を見てきましたが、全体的に怪我ですとか不調の選手がちょっと目立っているかなという印象です。この9人のうちスワンソンが現状最もウィンザオールプレイスメントを稼ぐ展開になるとは、オフの時点では思いませんでしたしね。そんな感じで必ずしも思い通りの結果とはなっていないかもしれない2023年シーズンですが、ただまだシーズン1ヶ月半ほど残っていますので、残りのシーズンでどれだけ巻き返せるでしょうか。ということで今回の動画は以上としたいと思います。今後ですね、MLB に関する動画を上げていきますので、興味のある方はぜひチャンネル登録していただけると幸いです。それではご視聴ありがとうございました。